三重県桑名市で農業に従事する岩谷一さん。40歳で独立して今年で5年目。前職は津市で同じく水耕栽培で葉物野菜を作っておりました。他の仕事もやっておりましたが、大体農業が多いかなという感じです。そもそも農業をやろうと思った理由は、もともと生き物が好きだったんですけど、その生き物の中で自分が一番管理しやすいものということで、植物がそれに当たるかなということですね。農業法人で仕事をしている中、独立を考えるようになったという岩谷さん。前職でやっぱ責任者をやらせていただいておったので、このレベルの苦労を自分で克服できるのであれば独立できるであろうというデータをなんとなく自分の中で収集したので、雇用される立場では自分はこの水準の野菜は出したくないなと思っても、それはもう目をつぶって出さざるを得ない、そういった妥協をしたくなかったっていうのが多分一番の理由だと思うんですけど。独立したいと思ってもなかなか思うようになりません。まず就農地が決まらなかったっていうのが第一点。しかし前職場の社長から今のハウスを紹介され、いよいよ独立へ。野菜作りに邁進します。今やってないことも含めて30種類ぐらいですかね。今8品目ぐらいです。自分にしか作れない野菜を発掘していかないと生き残れないという焦燥感があって、その中でいろんなものをトライしたけど、プラスアルファ営業努力をしていないと、そういうマイナーな野菜って見向きもされない。苦労して育てたけど全く売れず、そんな中でどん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 淘汰していった中のものが今栽培しているものになってますね。全く売れなかったという岩谷さんが取った行動は、私がお店まで出向いて、販売させていただけませんかということで得たもの、あとは、学校給食関係でいうと、こちらからサンプルをお持ちして価格表も一緒に持って行って、きれいな野菜を年中届けられますので取っていただけませんかというお話をさせていただいたっていうことですね。販路を確保しましたが、栽培でのトラブルも。いけると思って意気込んで自信があったものが、やっぱり自分で独立すると全く別物なんだなっていうのが最初の印象で、自信があったものがあんまり大したことなかったんだなっていうことに変わったって感じですかね。知識としてどんどん自分の中で蓄積していきますので、対応が選択が増えていくっていう中では、品質が維持できてくる可能性がどんどん高まってくるっていうのはあります。販路も増え、生産も安定してきた岩谷さんの自慢は、ここで栽培する野菜。できたら時が止まってほしいと言いますか、出したくないこともあります。せっかくできた作品が1日のうちにゼロになりますので、出さなければお金には変わらないんですけど、直売に納品しに伺った時に、圧倒的に自分の野菜が品質が良かった時は、どうだという気分にはなりますし、逆に負けたっていうことも当然ありますので、そのあたりは客観的に自分の野菜がいいのか悪いのかっていうのは見てるつもりですね。そんな岩谷さんにはある夢が。すごくいい野菜を常に作れる技術を身につけたいっていうことですね。反自然反人工の環境の中でいかにコントロールできる術を手に入れるかっていうのが一番の課題であって、だからこそ面白いんだとは思いますけども、純粋にいいものを作ることを追い求めて、それをお客様に向かって、きちんと情報を提示していけるのであれば、
やるべき価値はあると思いますね。